I am sure that you would be surprised if I told you that another Leonardo da Vinci existed in Japan about 300 years before Leonardo da Vinci in around the 12th century. That's right. In Japan, there also had been Leonardo da Vinci, and 300 years before Leonardo da Vinci in around the 12th century. That is a sculptor named Kaikei, whom I will introduce to you from now on. Kaikei is a very mysterious sculptor, even in Japan, but here I say that seeing is believing. The ones on the left are the work by Leonardo da Vinci. The ones on the right are the work by Kaikei. Please compare these two carefully. The left is a painting. The right is a sculpture. And in this sort of case, the easiest way to explain these similarities is to use the word coincidence. But are these really coincidences? Also, is it okay to dismiss them as saying these are just coincidences? I, however, just can't dismiss these similarities as a coincidence. The reason for this will be explained in this video, but before that, please pay attention to the armors worn by the statue of Kaikei. At least in Japan and in the East, armors like the ones Kaikei depicts in this statue has never existed in the past. With that in mind, please try to compare Leonardo da Vinci's painting and Kaikei's sculptures carefully. Thank you. レオナルド・ダ・ヴィンチの時代から見ても、およそその300年前に日本にもレオナルド・ダ・ヴィンチがいたと私が言ったら、皆さんは驚くと思います。そうです。日本にもレオナルド・ダ・ヴィンチがいました。しかも、レオナルド・ダ・ヴィンチよりも300年ほども前にです。それがこれから皆さんに紹介する Kaikei という名前の彫刻家です。Kaikei は日本でも大変謎めいた彫刻家ということになっていますが、百聞は一見にしかずですよね。左がダ・ヴィンチの作品です。右が Kaikei の作品です。その両者を注意深く見比べてみてください。左は絵画です。右は彫刻です。で、こうした類似性を説明するときに、最も簡単な説明方法は、偶然という言葉を用いることです。が、本当にこれらは偶然なのでしょうか？また、これらは偶然であると片付けてしまって良いものなのでしょうか？私にはどうしても偶然とは片付けることができないのです。その理由はこの動画の中で説明しますが、その前に Kaikei の像が身につけている鎧に注意してください。少なくともこの日本には、そして東洋にも、この Kaikei がこの像の中で表現しているような鎧は過去においても存在していませんでした。そんな点にも注意しながら、どうかダ・ヴィンチの絵と Kaikei の彫刻を注意深く比較してみてください。広
Hayashi, Hamamatsu City, Japan, May the 12th, 2023. のダヴィンチが表現している人物が身につけている鎧もまた、私は西洋においてですね、このような鎧があったということを知らない、知りません。まあ、私が知らないからといってなかったとは断言できませんが、少なくとも私は見たことがありません。しかしこの両者はですね、その様子もさることながら、細部に至る、まあ、コンセプトがですね、大変よく似ているということです。左は絵画です。右は彫刻です。で、顔の表現の仕方もですね、まあ、怒りに狂った男の顔ということになりますが、その表現の仕方がこのように酷似しています。で、これはただ単なる偶然なのかということですけども、左の絵画が描かれるよりもですね、右の快慶の彫刻の方がですね、約300年ほど、まあ、前だったということですね。まあ、特にこの口の表現の仕方などはですね、全く同じと見てよいわけです。これを、まあ、こうした事実をですね、先ほど言いましたように、偶然という言葉で片付けてしまって良いものかということですよね。しかし、ここだけですと、まあ、偶然という力が強いように思いますが、他にもいろいろな例があります。これから紹介する動画はですね、あの南フランスのレンヌル・シャトーを調べていた時のことなんですけども、そのレンヌル・シャトーの山の上にある、一般にはマグダラのマリア教会の玄関を飾っている像がですね、なんとあろうことか、俵屋宗達の描いた絵と、酷似というレベルを超えて一致しているということなどがあります。長い説明になりますが、一度はじっくりと皆さんにもご覧になっていただきたいと思います。Albert Einstein writes that coincidence is a God's way of remaining anonymous. Literally, it means that coincidence is a method that God uses to do things anonymously. In other words, when God does something to human beings, he makes it look as ifIt happened by chance without revealing God's name. And here is one example. I would like everyone to see the fact first. This picture is a picture titled Thunder God that was painted around 1600, about 400 years ago, by a Japanese painter, Sotatsu Tawaraya, a very well-known painter of Japan. However, there is a statue that looks exactly like this painting at the entrance of St. Mary Magdalene Church in Rennes-le-Château, France. As you see here, one is painting, the other is sculpture, but they are exactly the same.So, I, Hiroshi Hayashi, believe that the sculpture in Rennes-le-Château was sculpted by Leonardo da Vinci. Or, more accurately, it is the work of God himself who was manipulating Leonardo da Vinci. Or, I think many of you would argue that these are just coincidences. That's right. I never deny it.Just a coincidence.
But that's not all. Coincidence follow one after another in this following video. I'll show them to you in this video, and I'm sure you'll come to think of it soon, like this way. Now, this is no coincidence. It's just God's work. That's why Albert Einstein writes, coincidence is a God's way of remaining anonymous. And one more thing I would like to say. What I discovered here is by chance that the Japanese painting of Sotatsu Tawaraya and the statue of Renru Shato are the same. The comment Hamaron-san gave me a hint to find this fact by chance, and I'm thinking this may be also one of the God's way. Am I wrong? アルバート・アインシュタインはこう書いています。Coincidence is a God's way of remaining anonymous. 直訳すればこうなります。偶然というのは神が匿名で何かをするときに使う方法なんだよと。つまり神が人間に何かをするときはあたかも偶然そうであるかのように見せかけ、神の名前を表には出さないでするもんなんだよと。で、ここに一つの例があります。それをまず皆さんにご覧いただきます。この雷神の絵は、日本を代表する画家、俵屋宗達が今から400年ほど前、1600年前後に描いた雷神と題された絵です。が、この絵とそっくり同じ像が、フランスのレンヌ・ル・シャトーにある、聖メアリー・マグダリン教会の玄関にあります。一方は絵画で、一方は彫刻ですが、全く同じです。で、私、林博士は、その彫刻は、レオナルド・ダ・ヴィンチが彫刻したものだと判断していますが、もしそうなら、この俵屋宗達の描いた絵も、また、レオナルド・ダ・ヴィンチの作品ということになるのではないでしょうか。もっと正しく言うなら、レオナルド・ダ・ヴィンチを操っていた神自身の作品ということになります。あるいは皆さんの中の多くの人は、これらはただの偶然の一致だと反論する人もいると思います。そうです。偶然の一致です。が、これだけではありません。偶然の一致が次々と続きます。それらをこの動画の中で、私は皆さんにお見せしますが、やがて皆さんはこう思うようになるだろうと私は確信しています。もうこれは偶然の一致ではない。まさに神のなせる技であると。だからアインシュタインはこう言ったのです。偶然というのは神が匿名で何かをするときに使う方法なんだよと。で、もう一つの偶然。私は日本の俵屋宗達の絵とレンネル・シャトーの像が同じであると発見したのも偶然です。ハマロンさんという方からのコメントがヒントになり、私は偶然その事実を発見しました。ヒロシ・ハヤシ、MM3 JAPAN、March the 6th、2023
at the entrance of Saint Mary Magdalene Church in Rennes-le-Château, France, there is a strange statue. Generally, it is explained to be a statue of demon or devil, but this is not a demon statue. Not only is it not a demon statue, but I, Hiroshi Hayashi, have judged that this statue is sculpted by Leonardo da Vinci himself. Please don't be surprised now. I, Hiroshi Hayashi, have judged that this statue is sculpted by Leonardo da Vinci with some reasons by himself, and I'll explain why I have judged so. One of the proofs is in the eyes of the statue. Please watch the left eye of the statue carefully. The pupil of this eye looks to be broken, or this demon must be half blind. Next, please watch a man here shown, a man who is known as the name of Leonardo da Vinci. Yes, you may say that this is a self-portrait of Leonardo da Vinci. The man in this portrait also has strange eyes. Please note that his eyes have strange membranes called nictitating membranes or so-called third iris, and that his left eye seems also to be broken or not at least to be a normal eye. This suggests that Leonardo da Vinci, depicted in this painting, was half blind. The statue in St. Mary Magdalene Church was recently destroyed and is now being restored. The photo of the demon shown here is from the first page of The Tomb of Jesus by Richard Andrews, published in March 1999. Today, the statue has been restored since then and altered to have blue eyes, as you can see here. Be that as it may, please note that the left eye in the statue is also not a normal eye. The eye looks to be broken. I mean, there is a very strange resemblance between the eye in Leonardo da Vinci's portrait and the devil's eye in the St. Mary Magdalene Church. Why? How should we think about this fact? Today, I will try to solve this mystery. フランスのレンヌ・ル・シャトーにあるマグダラのマリア教会の玄関には奇妙な像が立っています。一般には悪魔像と言われていますが、これは悪魔像ではありません。悪魔像でないばかりか、この像はなんとレオナルド・ダ・ヴィンチ自身が彫刻したものと私林博士は判断しています。こんなことを言うと驚かれる人もいるかもしれませんが、その理由はこれから話します。で、その証拠の一つがその像の目にあります。その像の左目に注意してください。瞳が崩れているように見えます。次に、私たちがよく知っているあのレオナルド・ダ・ヴィンチの肖像画と言われている人物の目を見てください。この目には瞬膜と呼ばれる奇妙な人間にはない膜が表現され、またその左目が普通の目ではないことに
注意してください。このことから、つまりこの絵に表現されているレオナルド・ダ・ヴィンチもまた反盲目であったと私は判断しています。でもう一度、レンヌル斜塔にあるマグダラのマリア教会の玄関を飾っている悪魔像なるものに話を戻します。で、この像はですね、修復前の像ということになります。で、イエスの墓という本がありますが、その本の第1ページ目にこの写真は飾ってありますが、それ以後修復されて、現在は下のようになっています。目に注意してください。このイエスの墓は1999年3月に出版されています。で、目を比較してみていただきたいんですけども、現在は下のような青い目に修復されています。ともかくも、この像、上の像ですね、の目は普通ではない。つまり、瞳が崩れているように見える点に注意してください。つまり、レオナルド・ダ・ヴィンチの肖像画の中に描かれている目と、マグダラのマリア教会に飾ってある悪魔の目には、大変大きな奇妙な類似点があるということになります。なぜでしょうか？またこの事実をどのように考えたらよいのでしょうか？今日はこの謎解きに挑戦してみます。で、ダ・ヴィンチの目の中には瞬膜が描かれていました。それを皆さん自身の目で確認してください。そしてこのレンヌル斜塔にあるマグダラのマリア教会の玄関に飾ってある悪魔像の上にはですね、奇妙な動物が彫刻されています。今赤白で囲った部分に注意してください。ここに奇妙な動物が表現されています。見るからに地球上にはいない動物かと思われます。で、この動物は何かということなんですけれども、やはりあのレオナルド・ダ・ヴィンチがですね、この動物に大変よく似た動物を描いています。右の絵はですね、ダ・ヴィンチが描いたと言われている奇妙な動物と題されたスケッチ画です。この中に一匹だけと言いますか、他の動物は皆、まあ、地球上にいるような動物なんですけども、ここにこんな動物が描かれています。で、この動物と比較してみるとですね、大変よく似ているのがわかります。少なくともこの地球上にはいない動物ということになります。左がですね、
ベンヌルシャ島のマグダラノマリア教会の玄関に飾ってある、悪魔の彫刻の上に彫刻されている動物ということになります。比較してみてください。頭がですね、上の方はですね、鳥頭、下の方は、あえて言うならばドラゴン頭ということになりますが、左右、上下を比較してみてください。酷似しているのがわかります。これもやはり偶然の一致ということになるのでしょうか。特にこの後足の筋肉のつき方などはですね、全くその表現の仕方が全く同じだということです。もちろん背中の、ヒレですよね、も同じだということですね。というの点に注意してください。で、もう一度比較してみます。上がダヴィンチが描いたと言われているスケッチ画です。下がレヌル斜塔にあるマグダラのマリア教会にある彫刻ということになります。で、左右にですね、別の写真といいますか、同じ彫刻を、別の写真でとかますか、表現、撮った写真ということになります。で、比較してみるとですね、頭がやはり鳥頭的な感じですね。やや頭が違うかなということですけども、つまり表現されているコンセプトはですね、私林シェル氏は同じと判断しました。で、こうして比較してみるとですね、ポーズ、それからこの今丸つけたところなどもですね、酷似しているということですね。お腹の縦線も酷似しているということです。つまり同じ作者がですね、彫刻家が、あるいは作者が制作した彫刻であり、絵画ということになるのではないでしょうか。この足のところに注意していただきたいと思いますけども、筋肉のつき方などもですね、酷似しているということですね。で、やや尻尾が違うという点が気になりますが、ここまで似ているということはですね、もはや偶然の一致の枠を超えているのではないでしょうか。が、さらに巨大な謎が続きます。In the background of the Last Supper, which is said to have been painted by Leonardo da Vinci, depicts the panoramic view of countryside of Rennes-le-Château in southern France. I am convinced, with many reasons, that the panoramic view is a scenery from the Church of St. Mary Magdalene in Rennes-le-Château. In other words, the author who painted The Last Supper either knew the scenery from Rennes-le-Château or had been to Rennes-le-Château. I repeat, it means that the author who painted The Last Supper knew the scenery from Rennes-le-Château or had been to Rennes-le-Château.Shadow. So, when I checked it again, I, Hiroshi Hayashi, have found another physical evidence that the author who painted The Last Supper most possibly might have been to or might have visited the Church of St. Mary Magdalene in Rennes-le-Château. Yes, I am sure now thatUndoubtedly, the author had come to Rennes-le-Château. Physical evidence of it remained in the Church of Mary Magdalene. Leonardo da Vinci が描いたと言われている最後の晩餐と題された絵画の背景には、フランス南部のレンヌル斜塔の田園風景が描かれていました。その風景はレンヌル斜塔にあるマグダラのマリア教会からの風景ということになります。つまり最後の晩餐を描いたその作者はレンヌル斜塔
からの風景を知っていたか、あるいはレヌル斜塔へ行ったことがあるということになります。繰り返します。つまり最後の晩餐を書いたその作者はレンヌル斜塔からの風景を知っていたか、あるいはレンヌル斜塔へ行ったことがあるということになります。で、改めて調べてみたところ、最後の晩餐を書いた作者がレンヌル斜塔へ来たことがあるという物的証拠がそのマグダラのマリア教会に残っていました。間違いなくその作者はレンヌル斜塔まで来ていたのです。その物的証拠がそのマグダラのマリア教会に残っていたのです。広瀬林市浜松市ジャパン March the 2nd 2023。In the center is Rennes-le Château, where Shamash, Jesus, and Mary Bethany had their wedding. However, Jesus was murdered by three people, Anna Maria, John the Baptist, and Judas the traitor. The lower right is Mount Bugarash, where the sarcophagus of Jesus was buried, and the upper left is the town of Rimu.In Rimu, there's St. Martin's Basilica. Today's story starts at this St. Martin's Basilica. Incidentally, the white line, or vertical white line on this map, connects Garabandalu, Amboto, and Ruduru from the west, which are all well known as places where...Anna Maria showed her miracles. If you go east, 19.00 degrees east, you are straight in Vatican. Anyway, St. Martin's Cathedral Basilica is well known for its beautiful stained glass, but a resident of this town, Miss Nakamura, let me know this very interesting story thatIn one of stained glass, there's Jesus sitting hand in hand with Mary. Then I looked it up. This stained glass I'm showing you here now is the one. Both of their hands are just on the window frame, and although it isn't certain, it looks like these two areholding each hand. The one on the right is Jesus, so a question is, who is the lady sitting to his left? I have determined that she is Jesus' wife, Mary of Bethany, and this stained glass is just one of the proofs that Jesus married Mary of Bethany at Rennes-le-Château, orThe author of the stained glass knew this fact. From the church, Rennes-le-Château is only 14 kilometers away. この地図の中央部にあるのがシャマシェスとベタネのマリアが結婚式を持ったレンヌル・シャトーです。がイエスはイナナマリア、バプティストのヨハネ、裏切り者のユダの3人によって殺害されます。右下がイエスの石棺が埋められたと私が判断しているビュガラッシュ山です。そして左上がリームの町です。そのリームの町に
聖マーチン聖堂があります。今日の謎解きはその聖マーチン聖堂で始まります。なお、この地図の上で左右を横切る水平の白い線は東、左へ行けばガラパンダル、アンボト、ルルドとつながっています。東へ行けば、つまり右へ行けばまっすぐバチカンへと向かいます。で、それはともかくも、その聖マーチン聖堂は美しいステンドグラスでよく知られていますが、この町に住んでいる中村さんという方からこんな話を聞きました。そのステンドグラスの中にイエスがマリアと手をつないで座っているステンドグラスがあるとです。で、調べてみました。このステンドグラスがそのステンドグラスということになります。ちょうど手のところが窓枠になっていて確かではありませんが、この二人は手をつないでいるようにも見えます。右にいるのがイエスということになりますが、ではその左に座っているのは誰かということになります。私林修司はイエスの妻のベタニアのマリアであると判断しましたが、このステンドグラスこそがイエスがレンヌルシャトーで結婚式を挙げたという証拠の一つということになるのではないでしょうか。あるいはこのステンドグラスの作者はそうした事実を知っていたということになるのではないでしょうか。この教会からレンヌルシャトーまではたったの14キロしか離れていません。広志林、浜松市ジャパン、February the 25th, 2023。で、そのステンドグラスということになりますが、この中央、上部にそれがあります。で、右がイエス、で、左がマリアということになりますが、このマリアはですね、要するにベタニアのマリアなのかですね、あるいはマグダラのマリアかということになります。顔が若いですから、母親のマザーメアリーということは、ありえないと思います。そこでですね、窓枠の部分にですね、反対の手の方をですね、コピーして貼り付けてみました。で、位置を合わせてみたのですけども、やや手が触れ合う程度かなという感じでよくわかりません。が、しかし、まあ、この双方の人たちがですね、互いにそちらの手の方を見ているということを考え合わせるならばですね、二人が手をつないでいると考えてもおかしくないということになります。となるとですね、この二人はそういう関係の二人だということになります。つまり、私、林博士はですね、右がシャマーイエス、左がベタニアのマリアと判断しました。ということになるわけですね。ということは、このステンドグラスを作った作者はですね、そうしたことを知っていたのではないかということにもなります。で、話を先に進める前にですね、皆さんに確認しておいていただきたいことがあります。つまりですね、一般にはベタニアのマリアとマグダラのマリアは同一女性であると誤解されているようですけれども、現代はですね、ベタニアのマリアとマグダラのマリアはですね、別人であると確認されています。繰り返します。現代はベタニアのマリアとマグダラのマリアは別人であると確認されています。
ウィキペディア・イングリッシュの方にはですね、次ようにあります。メアリー・オ・ベタニーですね。メアリー・オ・ベタニー is a biblical figure mentioned only by name in the Gospel of John in the Christian New Testament. Together with her siblings, Lazarus and Martha, she is described by John as living in the village of Bethany, a small village in Judea to the south of the Mount of Olives near Jerusalem. まあ、ベタニアのマリアというのは、ヨハネの福音書の方ではですね、実在していた女性として表現されていると。で、兄が、ラザルスですね、あの死の、死から蘇った復活したラザルス、そして姉がマルタだと。マルタというのはですね、イエスの世話係として評価されていますよね。で、その次なんですけども、Medieval Western Christianity identified Mary of Bethany with Mary Magdalene と。要するに、ベタニアのマリアと、それからマグダラのマリアを同一していた、まあ、中世の、まあ、教会ですよね。まあ、西方教会になるわけですね。まあ、ローマンカトリックになるわけですけども、まあ、それがですね、大変罪深い女性として、まあ、マグダラのマリアはですね、大変罪深い女性として表現され、まあ、罪深いというのはどういう意味かということは皆さん、大体想像してください。それが、ルーク、ロカ伝のですね、chapter 736 to 50に書いてあると。Very common for that time period. This influenced the Roman rite liturgy of the feast of Mary Magdalene with the Gospel reading about the sinful woman and collect referring to Mary Bethany と。で、まあ、同一されていて、まあ、礼拝にも影響を与えていたけれどもね、since 1969, まず最近ですね、1969年以来ですね、Revision of the Liturgy, 礼拝のが改編されてですね、Mary Bethany's feast day continued to be on July the 22nd, but Mary Bethany is celebrated together with her brother Lazarus on 29th July と。それまではですね、別々に、いわゆる、まあ、礼拝してたわけですね。7月22日 にですね、マグダラのマリアを礼拝してですね、そしてベタニアのマリアは、ごめんなさい、逆ですね、いわゆる別々の、ごめんなさい、一緒に、ごめんなさいね、一緒にやってたんだけれども、それ以後はですね、ベタニアのマリアはですね、兄のラザルスと一緒にですね、7月29日に礼拝するようになったと。そういうことなんですね。ですから、と、まあ、以前、それまではですね、1969年ですから、ごく最近まではですね、ベタニアのマリアとマグダラのマリアはですね、同時に7月22日に礼拝されていたんだけれども、1969年からはですね、7月29日に逆にですね、いわゆる、まあ、ベタニアのマリアをですね、兄のラザルスと一緒に礼拝するようになったということなんですね。で、in Eastern Christianity and some Protestant traditions, ここが重要ですね。Eastern Christianity and some Protestant traditions, Mary Bethany and Mary Magdalene are considered separate people と。ところが一方ですね、東方教会の方ですよね。まあ、ローマンカトリックの西方教会になるわけですけども、東方教会の方ではですね、マグダラのマリアとベタニアのマリアは、もともと別々の人、まあ、人として考えられていたと。つまり、西方教会だけなんですよね。ベタニアのマリアとマグダラのマリアを統一していたのはですね。そういうことなんですよね。The Eastern Orthodox Church has its own traditions regarding Mary of Bethany's life beyond the Gospel account. まあ、そういうことですね。となるとですね、ここでまあ考えられることはこういうことなんですよね。一般にはですね、私たちが知っているキリスト教の常識的な理解によればですね、こういう説明の仕方でまあ説明されていたわけですよね。中世までは、ベタニアのマリアとマグダラのマリアは同一視されていたけれども、最近は別々の人間であると判断されるようになったというような説明を受けているわけですよね。おかしいわけですよね。つまりそのように、まあ、同一視して、しながらですね、そういう同一視したことをですね、教えていたのは、つまりは西方教会、ローマンカトリックだけということになるわけですね。つまりそれをですね、自分の責任を棚に上げてですね、つまり、そのように誤解されていたんだけれども、まあ、最近は、その別々の、まあ、女性として判断されるようになったということですけども、つまり、同一人物として、まあ、教え込んできたのは、ローマンカトリックであったということになるわけですよね。まあ、話は、まあ、そこで止めておきますけれども、要するにですね、まあ、ベタニアのマリアとマグダラのマリアは、まあ、いわゆる西方教会の方では、同一女性だと考えられていたと。
しかし、最近は別々だということになるわけです。ですから、ローマンカトリックが言うところのですね、例えば、レノルシャドーにあるですね、あの、マグダラのマリア教会というのもその中の一つということになるわけですけども、マグダラのマリア教会というふうにね、まあ、分けて考えて、分けていますか、名前を付けてありますけども、実はそうではなくてですね、私が前から言ってますように、レノルシャドーの中にあるあのマグダラのマリア教会もですね、実はもともとはと言いますか、中身はですね、ベタニアのマリアの教会ということに考えても良いわけですね。というふうに私は解釈しています。まあ、ここが重要ですから、まあ、確認しておいてください。つまり、ベタニアのマリアとマグダラのマリアは別々の人たち、女性であったということです。というふうに考えて、まあ、話をね、これから先へと進めていきたいと思います。The more I investigate, the more new mysteries emerge. That's a mystery about Renul Chateau. The mystery about the church of Mary Magdalene in that Renul Chateau. About the church of Mary of Magdalene, I have received various information and comments from Ms. Nakamura, who lives nearby. I would like you to introduce her comment in this video, but the comment is just so much amazing. Ms. Nakamura-san writes as follows. Currently in the Limu Church, near Ms. Nakamura-san's residence,There is a stained glass window that seems to represent Jesus and Mary sitting side by side. There is also a theory that it is a depiction of the wedding ceremony of Jesus and Mary. Moreover, it is said that the two are actually holding hands, although the hands are hidden behind a window frame.Great information! It is a depiction of the wedding ceremony of Jesus and Mary. Moreover, it is said that the two are actually holding hands, although the hands are hidden behind a window frame. 調べれば調べるほど新しい謎が次々と生まれてきます。それがレンヌル・シャトーに関する謎です。そしてそれがマグダラのマリア教会に関する謎です。そのマグダラの教会について、そのお近くに住んでおられる中村さんという方からいろいろな情報とコメントが届いています。今日も届きました。それをそのままここに紹介させていただきますが、その内容はまさに驚くべきものでした。現在、中村さんがお住まいの近くに、リム教会という名前の教会があるのですが、その教会にはですね、イエスとマリアと思われるステンドグラスが同列に座っているものがあるというのです。つまりイエスとマリアが並んで座っているというのです。そしてそれについて、イエスとマリアの結婚式、イエスとマリアの結婚式の様子を表現したものだという説もあるというのです。しかも、窓枠で隠されていますが、実は二人は手をつないでいるとも言われているそうです。素晴らしい情報です。驚くべき情報です。イエスとマリアの結婚式の様子を表現したと思われるステンドグラスがリムという名前のリム教会にあるというのです。そしてその二人は窓枠で隠れていて、それがよく見えなくなっているけれども、その二人は手をつないでいるとも言われているというのです。驚きました。
中村さん、どうもありがとうございました。広し林、浜松市、ジャパン、February the 24th, 2023。ついでですが、そのレヌルシャトーにあるマグダラのマリア教会でですね、これから紹介するような羊皮紙、つまり羊の皮に書かれた手紙、文書が見つかっています。それをそのままここに紹介させていただきます。現在公開されているのは何枚かあるそうですけども、中村さんの方からですね、連絡いただきましたのはこの2枚ということになります。それについての内容はですね、イエスの墓と題された本の中に書かれている内容をそのまま朗読させていただきます。文書1、文書1はラテン語版の新約聖書から取られたもので、イエスと弟子たちが安息日に麦畑の中を歩いている箇所である。弟子たちが麦の穂を摘んで食べ、その行為が安息日の戒めに背くのではないかという議論が交わされる。安息日は聖なる日で、どんな労働もしてはいけないことになっていた。パリサイ派の人々たちは、弟子たちの行為は戒めを破っているという。しかしイエスはダビデの故事を引いてそれを否定する。ダビデとその友の者たちが飢えた時、神の家に入り祭司たちだけに許される備えのパンを食べたではないかと。文書1にはすぐに目につく特異な点がいくつかある。最初と最後の奇妙な記号は別にしても、行の長さがまちまちだし、一語は分断されて二行にまたがっている箇所も見られる。また、最後の行の、ソリス・サセルド・ティ・ビス・ブスは、前の文字からひどく離れていて、独立しているように見える。この部分を単独で解釈すれば、司祭職のものだけ、あるいは、品位を授けられたものだけと取れる。もう一つ気がつくのは、終わりの四行の末尾の文字が縦に並んで一つの言葉を作っているということだ。すなわち、シモンと。文書に。文書にもまた、新約聖書から取られている。ベタニアでイエスが死人の中から蘇らせたラザロと夕食を共にする話で、マグダラのマリアがイエスの足に香油を塗り、自分の髪でそれを拭いたという箇所だ。最初の言葉、
イエスの後の文章はそのままでは判読できない。なぜなら文章中に非常にたくさんの文字が挿入されているからで、そういうことがなされた理由は後に明らかになる。その点を考慮に入れれば、つっかえながらでも何とか読みほどくことはできる。最後の方にある複雑な記号を逆さに読むと、ここで再びシモンという言葉が現れる。この文章では注目に値しないものが最も重要で、それは一番上と一番下にあるアステリスクのようなマークだ。このマークの意味については後で述べようと。この文章2で重要な箇所を皆さんに説明したいと思います。中世まではですね、これは公式記録にもそう記録されているわけですけども、中世まではマグダラのマリアとベタニアのマリアが同一視されていたそうです。現在はマグダラのマリアとベタニアのマリアは別人であると言われています。そしてここに出てくる死から復活したラザロはですね、マグダラのマリアの兄ではなくてベタニアのマリアの兄だということです。そこでこの、新約聖書に出ているここですね、マグダラのマリアがイエスの足に香油を塗り自分の髪でそれを拭いたという、そういう箇所があるわけですけども、イエスの足に香油を塗り自分の髪でそれを拭いたというのはマグダラのマリアではなくてベタニアのマリアだったということになります。こうして林博士のですね、シャマーシイエスとベタニアのマリアの結婚説がさらに裏付けられることになりました。繰り返します。ベタニアのマリアがイエスの足に香油を塗り自分の髪でそれを拭いたというわけですね。この二人のただならぬ関係を皆さんにもこの文章の中に読み取っていただければ幸いです。シャマーシエスとベタニアのマリアは結婚していました。そしてレヌル斜塔の近くで結婚式を設けました。しかし、異難なマリアたちの追い打ちを受けてですね、そのあたりで殺害されます。そして、シャマーシエスの遺骨は、遺体はですね、大きな石棺に入れられ、それから 11.5 キロ離れたところにある、ビュガラシュ山に葬られたということになります。続く動画をどうかご覧になってください。Jesus, or Shamash Jesus and his 12 disciples, including Maria of Bethany, fled from persecution by Inanna Maria and John the Baptist to what is now named Rennes Chateau in southern France. At the Rennes Chateau, Jesus has his wedding ceremony withマリアをベタニー。イエス、つまり、シャ
マーシエスと、そしてベタニアのマリアを含むその12人の弟子たちは、ナンナ・マリアとバプティストのヨハネの迫害から逃れて、南フランスの現在のレンヌル・シャトーあたりまで逃げてきました。そのレンヌル・シャトーでイエスはベタニアのマリアとの婚礼式を持ちます。その様子を表したのがレオナルド・ダ・ヴィンチが描いたとされるあの最後の晩餐と題された絵画です。広瀬林、ヘメメシリージャパン、February the 22nd, 2023. But there, somewhere around Rennes Chateau, Jesus was killed by three people, Inanna Maria, John the Baptist, and Judah the Traitor. The proof is a painting titled,The Entombment, said to have been painted by Michelangelo Bernucci. It goes without saying that it is Judah the traitor who betrayed Jesus at the time and helped others murder Jesus. It is likely that Judah the traitor told Inanna Maria and John the Baptist the whereabouts of Jesus and Maria ofベタニが、そこで、つまり、レンヌル・シャトーあたりのどこかで、イエスは、イナンナ・マリア、バプティストのヨハネ、そして、裏切り者のユダの3人によって殺害されます。その証拠が、ミケランジェロ・ブラムティが描いたとされる、埋葬と題された絵画です。その時、イエスを裏切り、その殺害の手助けをしたのがユダであったということは言うまでもありません。おそらくユダがイエスとベタニアのマリアの居場所をイナンナ・マリアに教えたものと思われます。ジーザス was murdered near Rennes Chateau and hisSarcophagus containing his body was buried on Mount Pigarache about 12 kilometers from Rennes Chateau. Evidence for this is the painting entitled The Entombment, said to have been painted by Michelangelo Bernucci, and the painting titled The Arcadian Pastors, supposedly painted by Nicolas Poussin.イエスはレンヌル・シャトーの近くで殺害され、その遺体の入った石棺は、そこから、つまりレンヌル・シャトーから12キロほど離れたブカラッシュ山に葬られます。その証拠がミケランジェロが描いたとされる埋葬と題された絵画と、ニコラ・プスさんが描いたとされるアルカディアの牧人と題された絵画ということになります。In this video, I, Hiroshi Hayashi, demonstrate my theory and prove it to be correct while proving that the scenery or panoramic view depicted in the painting titled The Last Supper, which is said to have been painted by Leonardo da Vinci, matches.The view from Rennes Chateau. There is now still a church of Mary Magdalene in the corner of Rennes Chateau, but it can't be Mary Magdalene's church. Naturally, it must be or should be the church of Mary of Bethany, wife of Jesus. Never be the church of Mary the Magdalene.Until the Middle Ages, Mary Magdalene and Mary of Bethany were understood to be equated. That is why the church
has come to be now called the Church of Mary Magdalene. この動画の中では、ダ・ヴィンチが描いたとされる最後の晩餐と題された絵の中に表現されているパノラマ風景とレンズシャトーからの風景が一致することを証明しながら、私、林浩司は私の説が正しいことを証明します。なお、そのレンズシャトーの一角には、今でもマグダラのマリア教会、マグダラのマリア教会が残っていますが、それがマグダラのマリア教会のはずはありません。当然のことながら、イエスの妻のベタニアのマリア教会、ベタニアのマリア教会ということになります。中世まではマグダラのマリアとベタニアのマリアは同一視されていました。それが現在、その教会がマグダラのマリア教会と呼ばれるようになった理由ということになります。
the Grail? Wondrous, but not explicitly holy, first appears in Percival Le Conte de Grave, an unfinished romance written by Celestin de Troyes around 1190. Since then, the Holy Grail is a treasure that serves as an important motif in Arthurian literature. Different traditions describe it as a cup, dish, or stone with miraculous powers that provides eternal use or sustenance in infinite abundance, often in the custody of the Fisher King. The term Holy Grail is often used to denote an elusive object or goal that is sought after for its great significance. The Holy Grail has been featured in the movies such as The Da Vinci Code and Indiana Jones, and it has captured the hearts of many people both now and in the past. So, where is the Holy Grail currently hidden? It is said that the most possible place where the Holy Grail is hidden is in a mountain of Rennes in Languedoc, France.1190年にチェレシアン・ドゥ・トロイという人によってそれが書かれて以来、聖杯伝説は現在の今も続いていますが、そうした伝説とは別に、聖杯といってもそれはただのカップであったとか皿もしくは石であったという説もありますが、聖杯は聖杯、その聖杯には永遠の若さを保つ力があるとされています。映画ダヴィンチコードやインディ・ジョーンズの中でも聖杯が取り上げられたこともあり、今も昔も多くの人々の心を捉えてやみません。で、その聖杯は現在どこに隠されているのかということで、その最も有力な場所はフランスのラングエドックのレンヌの山の中と言われています。広し林、浜松シティ、ジャパン。
ここで皆さんに一つ注意して見ていただきたいことがあります。最後の晩餐ということになりますが、この晩餐はどこでなされているかということなんですけれども、一つの手がかりとしてですね、窓を調べてみました。で、この窓がですね、様にって言いますか、窓の壁ですよね、壁が様に厚いのがここでわかります。まあ、奥行きがあるということですね。で、木のようなもので作ってあるということですね。レンガではないということです。で、その長さをですね、測ってみたわけですけども、一度プリントアウトしてですね、長さを測ってみました。何かこう規格と言いますか、基準のようなものがあるのかなと思って調べてみたわけですけども、窓と窓の幅はですね、 7.1 という数字が出てきていますけども、その規格のようなものがないということですね。ほぼ自由に、まあ、その窓が決められているということになるわけです。まあ、日本的な窓の作り方とは大きく違うということですけども、この基準を見ながらですね、まあ、この窓を見ながらですね、レンヌル斜塔の街の中を歩いてみることにしました。左上の写真と比較しながらですね、レンヌル斜塔の街を見ていただきたいんですけども、家の窓がですね、まあ、日本風、日本的で、日本でいうような規格のようなものがないということですね。まあ、自由に大きさを決めているということです。位置も自由なようですね。はい。というところからですね、まあ、つまりこの点から見てもですね、つまり左の上のですね、最後の晩餐のなされた部屋とですね、感じてますが、大変よく似ているということです。そして窓枠があってですね、その窓枠の、まあ、外から見るとですね、なんて言いますか、壁が厚いと言いますかね、その壁の厚さがですね、まあ、わかるわけですね、こうした写真から見てもですね。そして、その左上のですね、最後の晩餐に表現されている窓と比較してみるとですね、雰囲気と言いますか、感じがですね、大変よく似ているのがわかります。まあ、自由に窓の位置、大きさを決めているということではないでしょうか。まあ、日本ではこういう窓の作り方はしないもんですからね、私は気になりました。で、右のこの窓でもそうですね、感じが大変よく似ているということです。右端のね、家の窓を見てください。白い家ですね。で、その、一応レンガのようなもので作ってあるんですけども、窓枠のところ、右下なんかはですね、まあ、これは現代風にそういうふうに作ってあるのかもしれませんけども、感じがですね、最後の晩餐の部屋の様子と大変よく似ているということです。そしてこの窓枠の厚い壁をですね、斜めにいってますかね、作ってあるような感じもします。そうした雰囲気がですね、大変よく似ているということです。そんなところに注意して、まあ、見ていただきたいんですけども、まあ、だからといってですね、左上のその最後の晩餐のなされた部屋がですね、レンヌル斜塔のどこかとは断言できませんけどもね、まあ、世界中にこの窓に似た窓というのはいくらでもありますからね、しかし、なんといっても、聖杯伝説のレンヌル斜塔で、ということですね、大変気になるのも事実です。まあ、この家なんかもですね、窓はほとんどってますか、規格がない状態で、自由に大きさを決め、自由に、まあ、位置を決めている感じがします。右上と左下の窓を比較してみても、それがわかるということですね。まあ、こんな点からもですね、最後の晩餐がなされた場所はですね、このレンヌル斜塔のどこかではないかと、私はますます考えるようになったといいますか、そのような印象をますます強く持ちました。で、距離についても確認しておきたいと思いますけれども、左上がレンヌル斜塔です。まあ、聖杯伝説の残る村ということになりますかね。で、右下がですね、デュガラッシュ、つまり、イエスが葬られたのではないかと私は考えている山ということになります。
À ceux qui vivent en France, je veux savoir où se trouvent les montagnes sur ces peintures et sur les photos. Je sais que c'est une montagne autour de Rennes en Languedoc, France. C'est la montagne qui apparaît dans la légende du Saint Graal. Cependant, l'emplacement, la latitude et la longitude de la montagne ne peuvent pas être spécifiés. Si quelqu'un connaît l'emplacement, merci de me le faire savoir. Merci de votre collaboration, Hiroshi Hayashi. To those who live in France, I want to know where the mountains in these paintings and in the pictures are. I know that it is a mountain somewhere around Rennes in Languedoc, France. It is a mountain that appears in the legend of the Holy Grail. However, the location, latitude and longitude of the mountain cannot be specified. If anyone knows the location, please let me know. Thank you for your cooperation. フランスに住んでおられる方へ、私はこの絵画および写真の中にある山がどこにある山か知りたいと願っています。フランスのランウェドックにあるレンヌの周辺にある山ということまでは分かっています。それは聖杯伝説に出てくる山ですが、その山の場所、緯度経度が特定できません。もしその場所をご存知の方がいらっしゃれば、どうか教えてください。あなたのご協力に感謝します。広瀬林、ハナナシティ、ジャパン。The painting, which is regarded as one of the most mysterious paintings,is a painting entitled The Acadian Pastors by Nicolas Poussin. The letters engraved on the coffin, drawn in the center, seem to be the origin of the mystery, including the quest for the Holy Grail. Wikipedia English writes about this painting that Etu in Arcadia Ego,or The Arcadian Pastors is the title of a 1637-38 painting by Nicolas Poussin, the leading painter of the classical French Baroque style. It depicts a pastoral scene with idealized shepherds from classical antiquity and a woman, possibly a shepherdessGathered around an austere tomb that includes this inscription. It is now held in the Louvre. 謎の絵画と位置づけられている絵画の一枚が、ニコラ・プッサンの描いたアルカディアの牧人たちと題された絵画です。中央に描かれた石棺に刻まれた文字が謎の原点になっているようです。その謎の一つが聖杯伝説ということになります。広志林花名石ジャパン。ここまでのところをもう一度最初から画面を見ながら説明します。ニコラ・プッサンが1637年から38年にかけて描いた絵画ということになります。で、中央に石棺、棺桶が表現されています。で、この絵を見てですね、私はミケランジェロの埋葬を連想と言いますか、思い浮かべました。というのもですね、左が埋葬です。そして右がニコラ・プッサンの描いた
アルカディアの牧人たちと題された絵画です。この両者の背景の山に注意してください。前その絵の方をですね、上に拡大しました。そして下がですね、アルカディアの牧人たちです。で、この山についてはですね、すでに多くの研究家がですね、フランスの一つの山であると判断しています。で、同じ山がですね、埋葬の絵の中にも描かれています。ただ埋葬の絵の方はですね、左半分以上がですね、雲のようなもので覆われています。この白い枠の部分を比較してください。そして中央、私がフリギア帽として紹介した山ですけれども、下にも同じような山が描かれています。そして中央に棺桶、石棺が表現されていますが、同じような石棺がですね、埋葬の絵の中にも表現されているというところに注意してください。そしてその石棺の表面にはですね、ラテン語で Et in Arcadia ego、 つまり我アルカディアにありと書いてあったというのですね。アルカディアというのはギリシャ神話でいうところの死後の理想郷ということになります。で、その Et in Arcadia ego をですね、バラバラにして文字を組み立て直すと耳のようになります。つまりアナグラムということになりますが、それで読むとですね、立ち去れ、我は神の秘密を隠したとなるというのです。それについて書いたのがヘンリー・リンカン・マイケル・ベジェントとリチャード・リーの共作と言われているレンヌ・ル・シャトーの謎という本です。ダヴィンチコードの原作になったとも言われています。世界的なベストセラーになりました。で、そのレンヌ・ル・シャトーですけども、実際にある山ということになります。この事実は広く知られ、そして左下の山がですね、つまりは UFO のメッカとなったというわけです。2012年には大変な騒動になったとも言われています。それがレンヌ・ル・シャトーとレンヌ・ル・シャトーの山ということになります。そして一般説としてですね、聖杯がですね、この山のどこかに隠されているのではないかという、つまりは謎が生まれたというわけです。では皆さんをそのレンヌ・ル・シャトーへ案内します。ただレンヌの町は特定できましたけれども、この山については特定できませんでした。レンヌの人たちはですね、多くの観光客が来ることを望んでいないようです。そしてそうした観光客がですね、来ないような手立てを講じているというのです。それほど有名な場所ということになります。念のためウィキペディアの方に紹介されている記事をここに転載させていただきます。つまりこの辺りにですね、イエスの墓があるのではないかというわけです。で、こうした事実とですね、私林博士が発見した事実を重ね合わせてみるとですね、それもありかなということになるわけです。今ご覧いただいている埋葬と題されたこの絵画は、ミケランジェロ・ボナヌッチが描いたものではなく、つまりは神自身が私たち人間に対する伝言として描いた絵画であるからです。反対に考えるとですね、なぜミケランジェロ・ボナヌッチはこのような山を描くことができたのか、そしてなぜニコラ・プッサンはですね、同じような山を自分の絵の中に描くことができたかということになります。
As a result, some members of the group had taken to living on or near the mountain, and the Independent reported that up to 100,000 people might have been planning a trip prior to the believed apocalypse date. The mayor of the nearest town, Bugarashu, said that over 20,000 visitors had arrived between January and July 2011, a significant increase over previous years. その結果として、その山、あるいはその山の近くに住む人たちが現れるようになりました。インディペンデント新聞によれば、およそ10万人の人たちがハルマゲドンの前にその山から旅立つことを計画し、その山に集まったそうです。そこでその山の近くのビュガリッシュの町を、その前の年の2011年から1月から7月までだけに2万人の人が訪れたと言います。広瀬林、浜松市、ジャパン、February the 2nd, 2023。とうとう、その山がどこにあるか分かりました。フランス在住の中村さんという方から、こんなコメントが届きました。林博士様へ。あなたが探しておられる山はレンヌルシャトーではありません、ビュガラッシュ山です、と。で、私が探していた山というのはですね、ニコラ・プーさんの書いたアルカディアの牧人たちと題された絵の中に書かれている山ということになります。プーさんのアルカディアの牧人たちの背景には奇妙な山が描かれています。上の絵がその山ということになります。そしてその下にイエスが収められている石棺が表現されています。この絵はただの絵ではありません。その当時の人たちが絶対に知る由もなかった事実がこの絵の中に隠されています、というようなところからですね、この山とイエスの、つまり死、石棺と関係があると判断しました。そこでこの山探しをしたわけですけども、この山がどこにあるかわかりませんでした。ところが、フランス在住のですね、中村さんという方からですね、コメントが届きました。私が探している山は、この山だというのです。そして、その山の名前はですね、ビュガリッシュ山と言います。となると、この山のこの近くにイエスが眠っている、あるいはイエスの石棺が収められているということになります。なぜそのように私がここで断言するかについては、もう少し後で説明します。まずこの山についての謎について皆さんに話しておきたいと思います。大変奇妙な地形から、その山はエイリアンの宇宙船があると広く信じられている山がフランスのビュガラッシュ山です。地元の人たちによっても超神秘の山とも呼ばれています。で、マヤのカレンダーが終わると言われていたあの頃のことですけども、こんなことがありました。2012年。12月21日のことですが、その日エイリアンがその山に現れ、そこに集まった人たちを救出するという噂が出ました。その結果として、その山、つまりデュガリッシュ山、あるいはその山の近くに住む人たちが現れるようになりました。
インディペンデント新聞によれば、およそ10万人の人たちがハルマゲドンの前にその山から旅立つことを計画し、その山に集まったというのです。そこで近くのビガリッシュの町を、その前の年の2011年の1月から7月までだけに2万人の人が訪れたと言います。そして多くの人たちが奇妙な宗教的儀式を始めるようになりました。そこでフランス議会の委員会は、何かの秘密の儀式が集団自殺、もしくは何か深刻な問題を起こすのではないかと心配しました。そしてフランス警察は、その山へのアクセスを遮断するという行動に出ました。2011年のことです。話を先に進める前に、画面を見ながら説明します。右下の絵がですね、ニコラ・プーさんが1639年に描いたアルカディアの牧人たちと題された絵です。が、これはただの絵ではありません。ということなんですけども、まあ、ミケランジェロの時代から見てですね、ちょうど100年後の絵ということになります。で、この絵の中にですね、右から豚の世のマリア、そして牧人たちが描かれています。そして中央にですね、大きな石棺が描かれています。この石棺の中にですね、亡きイエスと言いますか、ベタネのマリアの夫のシャマンシュイエスが収められているということになります。で、その後ろにですね、背景、今ちょうど白い枠で囲みましたけれども、この山が描かれているわけですよね。この山はどこかということなんですよね。で、その石棺と全く同じ形の石棺をですね、ミケランジェロが埋葬の絵の中に白抜きで描いています。白抜き、わざと白抜きにして未完成の大作に見せかけながら、この白抜きに極めて重大な意味が隠されているということをですね、まあ、1500年後のカイン・キリストはこの絵を通して示したということになりますが、そのミケランジェロが描いたと言われている埋葬の絵の中の石棺と、それからニコラ・プスさんがアルカディアの牧人の中に描いたその石棺の形がですね、全く同じだということです。で、この右の絵がですね、これが埋葬の絵なんですけども、今赤枠で囲ったところにもう一度注意してください。ここに石棺が描かれています。そして、ここに二人の人物がその石棺を取り囲んで立っているのがわかります。で、その形と全く同じ形のですね、まあ、石棺をですね、それから100年後にニコラ・プスさんがアルカディアの牧人の中に描いているということです。つまりこの石棺の中にはですね、マリア、それから、まあ、バプティスム・ヨハネ、そして裏切り者のユダの3人によって殺されたシャマーシュ・イエスが収められているということになります。その絵の背景にですね、まあ、奇妙なとんがり帽子のような山が描かれています。で、この山をですね、私は、まあ、流れからしてですね、レヌル・シャトーの山ではないかと考えていたわけですけども、それに対してですね、中村さんという方がですね、これはレヌル・シャトーの山ではありませんと。つまりは、まあ、先ほどから証明、話していますね。ビュガリッシュの山だというわけです。そこで調べてみましたら、ピタリと形が一致したということになります。が、それだけではなくてですね、このビュガリッシュの町を調べてみたらですね、先ほど紹介しましたような奇妙な噂が出てですね、大騒動になっていたということがわかりました。これは偶然の一致なのでしょうか、それとも偶然の一致と片付けてしまって良いものでしょうかということで、ニコラ・プーさんのアルカディアの牧師についての謎の動画をこの後につなげておきます。長い謎解きの旅でしたが、イエスが眠る山としては、私が調べた範囲ではこの山がですね、最もその可能性の高い山ということになるのではないでしょうか。
水深。この辺りはヨーロッパではかなり有名で、毎年たくさんの方がいらっしゃいます。またいろんなリサーチも行われて、本もたくさん出版されています。レンヌル諸島にあるマグダラのマリア教会の中にも数々の秘密が隠されていて、いろんな解釈もなされています。実は私はフランス語を勉強していた時に、実習生としてレンヌル諸島で少し働いたことがあり、いろいろ教えていただきました。教会の秘密を守り続けた神父さんの周りで何人もの殺人事件がありました。マグダラのマリアの洞窟や洗礼をしたと言われている聖水や、地元に語り継がれてきた話もあります。プグラッシュ山は表面と内側が逆転されていると言われています。表面に古い地層が現れているそうです。またプグラッシュ山は見る角度によってはダ・ヴィンチの最後の晩餐の絵画に似たようにも見えると言われています。また近くにノストラダムスの実家がある村もあります。アレット・レバンという村です。私もなぜかこの土地に引き寄せられて引っ越して住むことになりました。この辺りはカタリ派の人たちが住んでいた地域でもあります。まだ日本にはそれほど知られていませんが、これからますます知られていくのではないでしょうか。日本にいた時にたまたま手にした本にこの辺りのミステリーが書いてあるものがありました。その本をここに添付しておきます。何かの参考になれば。中村さんより2023年2月2日。Introduced here is a painting called The Arcadian Pastors, drawn by Nicolas Poussin. So, in this painting, a big sarcophagus is drawn, and on the surface it says, I am also in Arcadia in Latin. Arcadia refers to the utopia after death, but I just reckon that.The woman standing in front of the sarcophagus is Shama Jesus' wife, Maria of Bethany, who stares at the character with a gentle face. So, I am just thinking. Then I'll tell you why, but first, note that the woman has a very gentle look in front of the sarcophagus. Next,This woman may be, most possibly, a pregnant woman, judging from her physical condition. But why does this woman look so calm and gentle when she sees the face
I should think that this woman is Maria of Bethany, wife of Shamash Jesus. Before I talk about why, please watch the following video about the painting of the Arcadian castors. After that following video, let's think about the mystery again.ここに紹介する絵画はニコラス・プーさんの描いたアルカディアの牧人たちという絵画です。で、この絵画には中央に大きな石棺が描かれ、その表面にはラテン語で私もまたアルカディアにいますと書いてあるそうです。アルカディアというのは死後の理想郷を言いますが、私林浩司はその石棺の前に立ち、穏やかな顔でその文字を見つめているのはシャマーシュイエスの妻のベタニアのマリアではないかと考えています。それについてはこれからその理由を話しますが、まずその女性がその石棺を前にして大変穏やかな表情であることに注意してください。次にこの女性は体つきからして妊婦ではないかということですが、なぜこの女性は私もまたアルカディアにいますという文言を見てかくも穏やかな表情をしているのか、そしてなぜその女性は妊婦、つまり妊娠中の女性なのか、こうした事実を積み重ねていくと、私はやはりこの女性はベタニアのマリア、ベタニアのマリアだと思います。その理由を話す前に次の動画をどうかご覧になってください。その動画の後にもう一度この謎について考えてみます。広志林、浜松シティ、ジャパン。少し込み入った話になりますので、最初からもう一度画面を見ながら説明します。ニコラス・プーさんの描いたアルカディアの牧人たちという絵画です。大変謎めいた絵画です。それについては続く動画の中で説明しますが、この絵の中に描かれている今キー枠で囲った女性が誰かということなんですね。で、この石棺の中にはイエス・キリストの、亡骸が入っているということです。で、私はですね、この女性は妊婦であると判断しました。第1期か第3期までの妊婦ということになりますが、第2期の妊婦と、体型が大変よく似ているということです。お腹がぽってりと大きく膨らんでいる点に注意してください。で、私は右の女性はですね、妊婦と判断しました。第2期前後の妊婦ということになるわけですね。で、なぜこんなところに妊婦が描かれているかですけども、この女性の顔をよく見てください。大変穏やかで優しい顔つきをしています。で、その石棺にはですね、私もアルカディアにいますよと書いてあるというのです。で、それを見てこの女性が穏やかで優しそうな、と言いますか、優しい顔つきをしているということなんですね。で、私はこの女性はシャマーシエスの妻のベタニアのマリアではないかと考えています。その理由を話す前にですね、続く動画をどうか見ていただきたいんですけども、その前にですね、前提としてこんなことを話しておかねばなりません。で、今この画像を小さくしましたが、左にミケランジェロが描いた埋葬ですよね。その埋葬の中に描かれているベタニアのマリア、そして右がですね、ミケランジェロが彫刻したと言われているピエタ像ですけども、ここに表現されているのはベタニアのマリアとシャマーシュイエスということを証明してきました。となると、その間にですね、
ペタニアのマリアとベタニアのマリアとそれからシャマシエスの間にできた子供ユダを置いてみるとですね、こうして、まあ、この4者がですね一連性を持ってつながっているということです。1,2,3,4 の順で見てください。埋葬の中のベタニアのマリア、ペーター像の中のベタニアのマリアですね。そして3番目が、アルカディアの牧人たちの中のその女性、そして4番目がですねミケランジェロが彫刻したと言われている聖母子像 Holy Family ということになります。でこうして並べてみるとですね3番目の絵がですねしっくりと順に並ぶということです。今の段階ではあくまでも仮説ということになりますが、ベタニアのマリアはですね夫シャマーシュイエスの石棺の前でですね、その石棺に書かれている私もアルカディアにいますよという文言を見てですねほっとしたような安堵感に包まれているということではないかなということになります。ではどうか続く動画をご覧になってください。この動画が終わったらもう一度この画面に戻ります。
ここまでのところをもう一度最初から説明します。ニコラ・プッサンが1637年から38年にかけて描いた絵画ということになります。で、中央に石棺が表現されています。で、この絵を見てですね、私はミケランジェロの埋葬を連想って言いますか、思い浮かべました。というのもですね、左が埋葬です。そして右がニコラ・プッサンの描いたアルカディアの牧人たちと題された絵画です。この両者の背景の山に注意してください。埋葬の絵の方をですね、上に拡大しました。そして下がですね、アルカディアの牧人たちです。で、この山についてはですね、すでに多くの研究家がですね、フランスの一つの山であると判断しています。で、同じ山がですね、埋葬の絵の中にも描かれています。ただ埋葬の絵の方はですね、左半分以上がですね、雲のようなもので覆われています。この白い枠の部分を比較してください。そして中央、私がフリギア帽として紹介した山ですけども、下にも同じような山が描かれています。そして中央に棺桶、石棺が表現されていますが、同じような石棺がですね、埋葬の絵の中にも表現されているというところに注意してください。そしてその石棺の表面にはですね、ラテン語で Et in Arcadia Ego、 つまり我アルカディアにありと書いてあったというのですね。アルカディアというのはギリシャ神話でいうところの死後の理想郷ということになります。で、その Et in Arcadia Ego をですね、バラバラにして文字を組み立て直すと右のようになります。つまりアナグラムということになりますが、それで読むとですね、立ち去れ、我は神の秘密を隠したとなるというのです。それについて書いたのがヘンリー・リンカン・マイケル・ベジェントとリチャード・リーの共作と言われているレンヌ・ル・シャドウの謎という本です。ダヴィンチコードの原作になったとも言われています。世界的なベストセラーになりました。で、そのレンヌ・ル・シャトーですけども、実際にある山ということになります。この事実は広く知られ、そして左下の山がですね、つまりは UFO のメッカとなったというわけです。2012年には大変な騒動になったとも言われています。それがレンヌル・シャトーとレンヌル・シャトーの山ということになります。そして一般説としてですね、聖杯がですね、この山のどこかに隠されているのではないかという、つまりは謎が生まれたというわけです。では皆さんをそのレンヌル・シャトーへ案内します。このレンヌル・シャトーで注意しなければならないことはですね、西からですね、ガラパンダルの奇跡のガラパンダル、それからアンボトの山ですね、マリアが住んでいたと言われているアンボトの山、そしてルルドと一直線上に、まあ、90度で東へ向かいますとフロレンスに行くわけですけども、レンヌル・シャトーはその進捗線上にある、ほぼ進捗線上にあるということですね。で、今星印をつけたところがレンヌル・シャトーです。で、そのレンヌル・シャトーから180キロ離れたところにサント・マリード・ラメールというところがあります。サント・マリード・ラメールです。ここがですね、大変重要な意味を持つ、地名ということになります。なぜならば、ここまではですね、ベタニアのマリアが来ているわけです。イスラエルからですね、シャマシ・イエス亡き後、
ここまで足を運んでいるということです。簡単におさらいしておくとですね、イエスはある時マルタの家に逗留するわけですけども、そこでまあベタニアのマリア、その妹のマリアと知り合ったということになります。左がですねマルタ、そして右下にいるのがベタニアのマリアということになります。まあ、こういう関係であったということですね。で、これはハロルド・ポッティングという人が描いた絵なんですけども、まあ、この絵に表現されているイエス、シャマーシエスとベタニアのマリアの、まあ、関係というのはですね、この一枚の絵でまあ表現といいますか、私たちは知ることができるんじゃないかと思います。で、そのベタニアのマリアがですね、実は、まあ、このイエス亡き後ということになるわけですけども、その、まあ、布教のためか、あるいは遺骨を持ってということになるわけですけども、フランスまで向かったということです。そのことをですね、ウィキペディアは次のように書いています。また、南図書からですけども、南フランスの伝承では、姉妹マルタ、マリアと共にサント・マリード・ラ・メールにたどり着き、その後、マルセイユの地で布教に励んだというと。で、この部分を大きく拡大してみますと、2021年、ここが重要ですね。カトリック教会はラザロをマリアと共にマルタの記念日である7月29日に加え、一般典礼で祝うことを発表、実際にその祝いを行った、施行したということですね。つまりここで書いてあるマリアというのはですね、聖母マリアでもなければマグダラのマリアでもないベタニアのマリアということになるということです。そしてシャマーシュイエスの妻のですね、ベタニアのマリアはですね、レンヌルシャトーの、まあ、近くですよね、180キロのところまで来ていたという記録が残っているということです。そしてラザロというのはですね、ベタニアのマリアの兄にあたると考えられますけども、そのラザロはイエスの親友でもあったわけですけども、まあ、ある日イエスが行ってみるとですね、ラザロは死んで、まあ、4日経っていたというわけですね。そこでイエスはラザロをですね、復活させます。生き返らせるわけですよね。まあ、その様子はですね、多くの画家たちがですね、まあ、ラザロの復活と題して、まあ、このような絵を描いています。それほどまでに重要なイエスにとってはですね、まあ、つまりシャマーシュイエスにとっては重要な親友、人であったということになるわけです。その妹がベタニアのマリアということになります。まあ、そういう関係からしてもですね、シャマーシュイエス亡き後ですね、フランス遠くはるばるとね、フランスまで行って布教したとしてもおかしくないということになるのではないでしょうか。そんなことも頭に入れながらですね、話をこれから続けてみたいと思います。ただレンヌの町は特定できましたけれども、この山については特定できませんでした。レンヌの人たちはですね、多くの観光客が来ることを望んでいないようです。そして、まあ、そうした観光客がですね、来ないような手立てを講じているというのです。まあ、それほど有名な場所ということになります。念のためウィキペディアの方に紹介されている記事をここに転載させていただきます。つまりこの辺りにですね、イエスの墓があるのではないかというわけです。で、こうした事実とですね、私林博士が発見した事実を重ね合わせてみるとですね、それもありかなということになるわけです。今ご覧いただいている埋葬と題されたこの絵画は、ミケランジェロ・ボナヌッチが描いたものではなく、つまりは神自身が私たち人間に対する伝言として描いた絵画であるからです。反対に考えるとですね、なぜミケランジェロ・ボナヌッチはこのような山を描くことができたのか、そしてなぜニコラ・タ
さんはですね、同じような山を自分の絵の中に描くことができたかということになります。結論ということになります。ニコラス・プーさんの書いたアルカディアの牧人たちという絵画です。その中央には石棺が描かれ、そしてその地平線にはですね、山が描かれているわけですけども、つまりミケランジェロの描いた埋葬の絵と、それからこの絵の類似性からしてですね、連続性があると私は判断しました。あるいはその上の同一の画家が描いた絵の可能性が極めて高い絵ということになります。まあいろいろ言われてますけども、私は右の人物は妊娠している女性だと判断しました。まあ妊娠中期の女性ということになります。となると石棺を前にしてですね、なぜこの女性はかくも穏やかで優しい顔をしているかということです。そしてその石棺にはですね、私もアルカディアにいますよと、まあそれに書いてあるわけです。その文字を見てですね、文言を見て、この女性が優しい顔をしている、もっと言えばですね、安心した顔をしているということです。つまりこの石棺にいる人物を思いやってですね、この女性はそうですか、よかったですねというような雰囲気で、まあ、その石棺にいる、まあ、イエスということになるわけですけども、優しく見守っているということになるわけです。となると、この女性は誰かということですけども、石棺のそばにいる、しかもイエスの亡きがらの入った石棺のそばにいるということからですね、私はベタニアのマリアであると判断しました。で、この時、ベタニアのマリアはですね、妊娠していたということになります。つまり、ベタニアのマリアはですね、シャマーシュ・イエスとの間の子供を身ごもっていたということになるわけです。そこでもう一度埋葬の絵と並べて考えてください。左がですね、埋葬です。そして一番この絵の右に描かれている若い女性がベタニアのマリアです。それも別のところで証明しました。そして右がですね、ピエタ像です。ベタニアのマリアがですね、亡き夫シャマーシュエスを抱いている絵ということになります。そして左から2番目が聖母子像です。ベタニアのマリアがですね、まあ、イエス、シャマーシュ、イエスとの間にできた子供、名前をユダと言いますけれども、ユダと一緒に、まあ、彫刻されているということになります。こうして4つの作品をですね、1、2、3、4と順に並べてみるとですね、1、ベタニアのマリアですね、2、まあ、殺されて、そのシャマーシュ、イエスを抱いている、3番、石棺に入れる、そして4番目、その子供が生まれて、ベタニアのマリアの前にいるということになります。連続性がこれです。あ、つながったと言いますかね。連続的につながっているということです。で、3番目の絵をですね、どういう位置づけに置くかというとですね、つまりは、亡き夫、
サマーシイエスをですね、石棺に入れて、そしてその石棺に現れたといいますか、書かれた文言、私もアルカディアにいますよ、まあ、この石棺のあるあたりをですね、アルカディアと呼ばれていたそうですけども、アルカディアにいますよという文言を見てですね、ほっとしている絵ということになる、わけです。となると、この女性はですね、流れから考えて、ベタニアのマリア以外には考えられないということになるのではないでしょうか。この穏やかで優しい顔に皆さんもう一度注意してください。なぜこのような穏やかで優しい顔をしているかということですね。これがこの動画の結論ということになります。Households, both alike in dignity, in fair Verona, where we lay our scene. From ancient grudge break to new mutiny, where civil blood makes civil hands unclean. From forth fatal loins of these two foes,A pair of star-crossed lovers takes their life. Whose misadventured piteous overthrows? Do with their death bury their parents' strife, the fearful passage of their death-marked love, and the continuance of their parents' rage, which...their children's end
not could remove. Is now the 2 hours traffic of a stage, the which, if you with patient ears attend, what here shall miss, our toil shall thrive, to mend. の家族、共に威厳のあるよく似た家系、舞台の場所は美しいヴェローナ。遠い昔より怨念が残り、いつも新たに争う。人々の血は正しい人さえ巻き込み、その血で汚す。この敵対する両家により、星で結ばれた二人であっても、覚悟悲しき結末とともに、死によって両親の長く続いた不和を穴埋めすることになるのです。死に縁取られた愛の覚悟恐ろしき物語、それがこの2時間の舞台です。もし忍耐強くご覧いただければ、至らないところがあるかもしれませんが、見応えのある劇となりましょう。広志林、浜松シティジャパン、 February the 10th2023.